に着工され、そして辺野古新基地建設が本当に戦争法をまさに遂行する形で、まさに戦争が沖縄から北朝鮮を侵略する、東アジアへ侵略していく、こういうふうな形で戦争が始まろうとしています。皆さん、沖縄で、あるいは今、東アジアで、そしてシリアで、さまざまな場所で戦争法が始まっている、具体的に戦争が始まっている、この中で、沖縄、新基地建設、これが実際に、始まっています。そして今、言われている沖縄の辺野古新基地建設、これは明らかに北朝鮮を侵略する、こういうふうな目的のために、そして今、実際に中今、実際に中谷、あるいは安倍政権がやろうとしている、この日米安保関連法、これに基づく防衛協力、つまりアメリカやさまざまな国々とイスラム国や、あるいは北朝鮮を壊滅するんだ、こういうふうに言って、今、辺野古新基地建設を中心に、実際に北朝鮮に侵略していく、これが具体的に始まっています。そして今、原発、この戦争法と一体で、原発1基につき25億円、許可を出した地方自治体に対して25億円もの寄付金を出す、こういうふうに安倍政権は言っている。そしてもう一つ、今、この戦争法、あるいは原発、これと今一体で IMF、この国際的な機関が言っている、今、IMF 自身が日本を立て直すためには、社会保障を切り下げて、消費税を 10% 超、つまり、もっともっと物価を上げなくてはいけない、消費税を上げなくてはいけない、こういうふうに今、国際的にも言われている。つまり、もう日本は、そもそも安倍政権は、本当にグラグラの中で、実際に本当に経済が崩壊する、こういうところにまで行き着いて、しかし、その実際にやろうとしていることは、戦争法、これと一体の原発、まさに戦争でしか解決できない、こういうことを最も明らかにしている。皆さん、今、この中で、やはり大学においても、まさしく戦争、これが始まっています。大学における軍事研究、あるいは経済的徴兵制、そして京都大学においても、この法政大学においても、学生を処分する、あるいは戦争反対、こういうことを言った学生をすぐに退学処分にして、そして直ちに学外者、こういうふうに言って排除する。この法政大学においては、126人もの逮捕、33人もの起訴、13人もの無期の兵退学処分が出されました。そもそも戦争がまさに始まろうとしているとき、この中で実際にこの安保関連法が来年3月施行される、こういうふうな情勢の中で、実際に戦争が始まっていくとき、やはり学生を、あるいは労働者を、すべて学生自治会を解体して、あるいは労働組合を解体して、こういうふうな形で戦争に突き進んでいく。ベトナム戦争の時もそうです。今もまさしく戦争が始まろうとしている。この戦争に対して、僕たち学生であり、労働者がいかにして戦うのか。11月1日、全国労働者総決集会に、本当にその思いを持って5700人が集まりました。トルコの中東の中で、本当に ISIS、あるいはクルド労働者党、あるいは自由シリア軍、つまりアメリカや、あるいはフランスや、さまざまな国々の本当に民間の軍隊、
これによって家族や、あるいは本当に子供を奪われ、あるいは職を奪われ、そしてそもそも全て住む場所さえ奪われていった空爆で、そういうふうな状況の中にトルコの労働者たちは本当にストライキで戦争を止めるんだ、学生とともにこの安倍政権、この社会、エルドアン政権そのものを倒すんだ、こういうふうに言って立ち上がっている皆さん、この中でやはり世界においてもまさにトルコと一体で本当に戦争を進めるこの敵は、あるいは 1% の資本家、こういうふうなやつらに対して 99% の労働者学生が戦いに立ち上がっている。韓国では11月14日民主労組という労働組合が本当に11月14日に向けて絶対にこのパク・クネ政権を倒すんだ、こういうふうに言って今何十万という規模で労働者を組織し、そしてゼネストに向けて戦っています。僕たち全学連も本当にこの世界と一体で戦争法が突き進む、あるいは戦争が具体的に進んでいく、この家族や、あるいは故郷や、そして空爆や、全てによって奪われて、そして今本当に生きることすらできないような労働者、この学生、この世界の労働者、学生に対してどう答えるのか、僕たち全学連は京都大学のバリケードストライキ、こういうふうな形で本当に答えを出しました。皆さん、バリケードストライキ、これ自身は本当に学生がいかにして使うのか、これを何十時間も討論する中で至った行動です。皆さん、やはり戦争を進める、あるいは実際に大学の中で軍事研究、そして職場の中で経済的徴兵制、これが所長やあるいは総長、こういうふうな形で進められていくこの大学やこの社会やこの会社に対してどういうふうに使うのか、戦争を進めていく、戦争だから仕方ない、こういうふうに諦めさせられていた僕たち学生であり労働者の思いを全て踏みにじって、そしてその中で戦争を進めていく、こういうふうな在り方を絶対に許さない。皆さん、やはり僕たち学生は、労働者は本当に戦争を止めるために、実際にこの安倍政権を倒すために、実際にゼネストを準備していく、来年3月に向けて本当に戦争、これを実際に止める、この法政大学からストライキが打てる学生自治会を作りたい、本当にこういうふうに思っています。全国の大学で京大、そして東北大学で戦争反対のストライキが使われようとしている、あるいは広島大学で、沖縄大学で戦争反対のストライキが実際に使われようとしている。僕たち全学連はこの機会を通してやはり戦争を止めるのは誰か、この社会を運営しているのは誰か、これをはっきりさせたい。だからこそ戦争を止める道はあるし、戦争を止めることはできる国際連帯で安倍政権を倒すことはできる、こういうふうに思っています。皆さん、僕たちのビラを読んで、そして戦争反対の署名、ぜひよろしくお願いしたいというふうに思っています。ぜひ僕たち全学連とともにこの法政大学からストライキの打てる学生自治会、これを作り出していきましょう。本当に安倍政権を倒していきましょう。皆さん、ぜひ11月この1日の報告の集会を巻いています。ビラを巻いています。そして戦争反対の集会もやっています。ぜひ皆さん、この学祭、あとさまざまな人が思いを持っている人がいると思います。通行人の方々、あるいはタクシー労働者の方々、ぜひビラの受け取って、そして署名に応じてほしい。東大生の方もぜひ戦争反対、この声を上げて、そして共に声を上げてほしい、こういうふうに思っています。11月1日、全国労働者集会の報告のビラ、
これを巻いています。ぜひ戦争反対の署名も集めています。ぜひよろしくお願いします。はい、終わり。はい。